2曲目がですね、ウルバンバでね、ロスインカスが昔ウルバンバというグループ名でウルバンバというアルバムを出したその中のウルバンバという曲ですのでですね、これね学生の時にやって以来なんで45年ぶりの演奏というね恐ろしい話でできるんだかどうなんだか。それから3曲目が、レジェンド・デ・ロボ、今回もねカルカスの曲はいっぱいコピーされカバーされてますけど、さすがにこれだけ古いから誰も見たんねえだろうな、重なんねえだろうってレジェンド・デ・ロボって曲を演奏に書いてます。よろしくお願いします。
次の曲はですね、オリジナルの曲になります。1曲目の後にありますね、一応オリジナルの曲だったんですけれども、次の曲は「アンドセイドの道」という曲になります。これまたオリジナルになります。それから、続きまして「ブエラヒ」こちらもスタンダードですよね。皆さんいろんな方がやってらっしゃるけど、こちらもちょっと遅ればせながらやらせてもらうからですので、考えています。ということで2曲です。ちょっとでももうちょっとなんか息が切れてるみたいなんでやっぱ力入っちゃいますね。なんかここでやるとね、さっきからもなんかすごいサランゴの弦が柔らかく感じちゃってどうしたんだろう、いつも硬いのになんで今日はこんなに柔らかいんだろう。考えてみれば私の方に力入ってるんですよね。ぐちゃぐちゃにねこれはいかんなと思って、今チューニングやってますね。あと何喋りましょうか。今日暑いですよね思い出したように暑いですよね。せっかくなのにいいんだねいや失礼しました。アンデスへの道と、それからブエラティ2曲ください。
全ての曲を編曲し直したんですよ。すごいでしょ。本当の原因は富谷さんがいない。では最後の曲になります。アシアルソカポンという曲。ごめんなさい、ちょっと。失礼しました。アシャルソカボンという曲になります。